はい、こんばんは、ケンチャペイです。ついこの間ですね、新しいルアーが増えたんですけれども、今日はですね、まずフグルアーで釣れる魚、これ6種類あります。じゃあ、フグルアーでその6種類の魚を釣ってみようかと思います。そこでね、魚影とかね、確認してくださいね。はい、フグルアー投入しました。ではね、どうでしょう、この細長いのを狙います。細長いのこれですね。はい。この細長いのは何なんでしょうと、失敗しましたね。あの、めっちゃ下手です。はい、釣りめっちゃ下手なんですけれどもね。はい、車エビです。細長いのは車エビでした。はい。続いてですね、違う魚影。このね、どうでしょう、この、小さいの。この一番魚影の中で小さいのを狙います。魚影の中で一番小さいのと、これ一生の小さいやつですかね。狙ったのとちょっと違うの言っちゃったんですけれども、こちらシロギスです。はい、シロギスゲット。これ2種類ですね。はい、続きましてどれいきましょう。はい、この大きいの。この大きいのよりもこの何でしょう、この大きくて長いの、大きくて長いのいきます。これなんでしょうね。はい、なかなかね中央の円に来てくれないっていうね。はい、来ました。あはは、これ鬼おこでですね。はい、鬼おこで。はい、この間動画でね、鬼おこで2連チャンで釣ってしまうっていうことをね、やってしまったんですけれども、はい、この大きいのいきましょう。おーい。はい、これね、キングゴールドフィッシュ。ね、キングゴールドフィッシュはね、はい、大変にゃんこ喜んでますけれどもね、はい、ウニルアーは全く関係ないです。はい、ウニルアーでなくても釣れるというね。じゃあ、あと、どれでしょうね。これですかね。これどうでしょう。ちなみに、キングゴールドフィッシュ、お客さんにゃんこに売るとね、10万コイン入ります。余談ですけども。はい、カワハギですね。はい、カワハギゲット。失敗したんでね、ルビーがもらえない。ね、本当に痛いですね。はい、これ何種類でしょう。どれでしょうね。もうここら辺になってくるとね、中間の魚影難しいんですよね。なんか似たような感じのやつが。はい。これなんか釣ったような。どうでしょウニルアーの在庫のうちに全部釣れるのかっていうね。はい、かぶりました。はい、カワハギかぶりました。あと9個。あと9個です。9個なんでね、どうしましょう。このなんか細くて小さいの。これ、エビかな。これエビこれエビかな。どうでしょう。本当にね、難しいんですよね。この中間のも、はい、もう釣りましたね。これね。ということでね、ちょっと待ってくださいね。確認します。ですね。これはウニルアー。あと1匹ですね。これ何でしょう、この得体の知れない魚。あと1匹。はい。あと1匹なんですけど、どの魚影でしょうね。はい。本当に難しい。どれでしょうね。これかな。これ違う。この、これ釣りましたっけ。なかなかうまいこといかない。これですね。これなんでしょうね。鬼おこぜ。鬼おこぜ。この間からね、鬼おこぜに結構やられてます。はい。どれですかね。どれでしょう。どええこれですか。いや、これ大きいですよね。
なんかね、多分ね、ここら辺の似たり寄ったりしてる魚影ではないかとは思うんですけれどもね。はい。シロギス。シロギス。あ、ウニじゃないや。フグルアーですね。フグルアーなくなりそうな勢いですね。フグルアーがなくなりそうなんで、この中で、どれでしょうね。うーん。うーん、いんこれこれエビこれエビ細いのエビですよね。どうでしょう。エビですよね。車エビ。なかなかね、どうなんですかね。大きめのやつなんですかね。これオニオコゼ。オニオコゼ。これ中間ぐらいの。これ中間ぐらいの。これかな。これでしょうか。ああ、これですね。あ、来ました来ました。ほぼ。ほぼ。ほう。魚ですかこれ。はい、まあ、ということでね、なんとかね、フグルアーの、ね、在庫内で、まあまあ、ゲットさせていただいたんですけれども、まあ、これでね、6種類。で、こちらからね、うなぎルアーで釣れるいうことになりますんで、うなぎルアーはね、また同じようにね、これちょっともうグダグダになりますけどもね、はい、釣りながら、また動画アップしたいと思います。はい、本日はここまでです。